よっしゃ、今回も行きましょう。ガヒーによるロマサガ3エレゾー、行くぜ。さあ、私今ピドナにいます。そしてと今ステータスはこのような感じになっております。そうだね。まあとりあえずそして私はこれからある場所に向かいます。まあ前回の動画を見てくれた人たちは私のいかんとする場所分かっていると思いますが、前回無事にゴン君を救出することに成功した私は、次のイベントに備え、そしてこれからそのイベントに突入させていきたいと思います。お邪魔します。ミューズ様、苦しそうだよ。ミューズちゃま、お目目覚まして。ゴン君、俺があんな変な薬もらってこなきゃよかったんだ。またお前か。しょうがねえな。ミューズ様、どうした?私は今からミューズ様を救いに行く。君はここで様子を見ていてくれ。ミューズ様はここにいるんじゃないですか?一体どこへ行くんですか?ミューズ様は沼の秘薬を飲んでしまったのだ。これを飲んだ者は眠りに落ち夢を見る。そして沼に意識を奪われるのだ。ミューズ様は今夢の中で沼と戦っている。私も夢の中に入りミューズ様を助けるのだ。この薬を飲んでな。そういうことですよ。一緒に行くに決まってんだろ?夢の中へは何人でも行けるようですね。私も行くわ。いいのか?二度と目覚めないかもしれないんだぞ。危険なのは分かっています。では行こう。いや、もうミューズさんも助けねえと。行ってきます。よーし、ミューズドリームに行くぜ。こっからがね、なんか、まあね、俺もね、記憶がね、ほとんどね、うろ覚えだからね、どんな塩梅なのかよくわからないけど、まあ、ここ重要だから、ミューズ様の夢だ。ミューズ様は別の場所でムマと戦っているようだ。よし、行くか。行く前に、とりあえず、陣形を整えて、いや、違うな。これじゃセンスがねえな。こういうことか。こういうことだよね。いや、ちょっと待って。スペキュレーションは?あ、なるほどね。これスペキュレーションいいんじゃないの?この陣形、理想的なんじゃない?よし、これでいこう。スペキュレーション。そして、セーブを2にしとく。何が起こる?戻れなくなるかもしんねえかな、本当に。よし。あれ?
バックスタップ、いつの間に、いつの間に、いつの間にってどういうことや。なるほどね。お、いいもん覚えてんじゃねえか。あれ、いつの間に、いつの間にって、なんで俺が知らないのってなってるけど、まあ、まあ、忘れちゃった。なんかみんなちょっとだいぶ成長しちゃってんじゃないの？よーし。めちゃくちゃ強いぞ。いいぞ、イケイケだぞ。死にな。この雑魚が。よし、よし。習得しまくりだな。いけてんな。ちげえちげえ。しかも武器ちげえわ。ちげえ、スパイダーソードだから。ヘビ剣だから、ヘビ剣。いや、違うな。やっぱ、技をね、やっぱ成長させていかないといけないからね。やっぱ。今回の目的は、まあ、この夢の中、ミューズ様の夢の中の世界で、ムマを倒して、ミューズ様を仲間にしようっていうね。まあ、そのためには多分、こうムマっていうのが結構強かったから、だから、まあなんとか勝てるように成長させるのが今回の目的なわけなんだけど、ここで大方のね、調整とかをしてね、やるのがポイントなんです。よし。よし、めっちゃバグの涙手に入れてんぞ。よし、めっちゃ回復してる。っていうことなので、私、ここで、己を鍛えていきたいと思います。え、こんだけ？って思うけど、とりあえず、ある程度、戦えるぐらいの強さにならないと、話にならないから、ってことで、まあ、そんなことだから、これね、ほとんど戦闘になっちゃうから、ちょっとね、私、皆さんに顔向けできるように、技、育ててくっから、そしてミューズ様救うからっていう報告なので、次回にちょっと期待してちゃってくださいよ。まあこのガーヒーのロマンシングサガ3シリーズもミューズ様仲間にするぞ編に突入してね、早
3話ぐらいやるんで、ちょっと次回までしばしお待ちください。今回見てくれた方ありがとうございました。またよろしくお願いします。